ごいメニューからして違う。のどぐろ炙りにカンパチ、全部地元。11月3日さすがに金沢駅人多いですね。あ、安いな。音剣社、ここが金運の神様になるのかな。金沢海未来図書館、言ってどっかで聞こえるんかなと思っていつも気になっとってんけど、これけど、まあ自分なりに三河インター出口まであと1キロ。今回の旅は金沢。よいしょ。これ出てどっち行くんだろう。これ T モード三河インター、まもなく料金所です。直進方向です。3690円。でも今日は11月2日、明日から3連休。今日は多いやろな。うわ、結構おるわ。キャンピングカーは1台、キャンピングカー1台やけど、もうみんなシェードしてがっつり寝てる人ばっかりしてるから、これほとんど車中泊やろな。神戸から317.5キロ。これでしっかりファン回ってます。これで結露が大丈夫かどうかテスト。道の駅めぐみ白山、これは良さそう。ここは良さそう。車はさすがに連休前となってかなりいますね。今からちょっと撮影オーバーの予定が、うちの相方もすぐ寝てるんですもんね。今日の夜の撮影はなし。現在中が 19.3 度、外 14.3 度。この音聞こえます？何回もなるんすよ。迷惑な車やわ。道の駅めぐみ白山、すごい綺麗んですけどね。綺麗けど車中泊の人もかなりいたんですけど、正直うるさかった。寝るときはこのなんか公園みたいな裏側にも駐車場あるんで、そちらへと静かに寝る。綺麗です。7時41分出発。白山姫神社、すごい。ああ、いい感じやな。
手で噴霧を飲みください、なんか分かりました？いかがですか？冷たい。冷たいだけかい。奥宮まで行きたいですが、ちょっと行けないので。音剣社、ここが金運の神様になるのかな。ここです。目的地に到着しました。案内を終了します。ここ、お疲れ様でした。これ図書館ですよ、図書館。金沢海未来図書館。すごいっすよね、金沢。いかがでした？ここすごく広くて、もう中も綺麗やし、本読めるスペースがたくさんあって、本の種類もすごいし、もうずっと一日おれるようなところでした。こんなところがあったらいいなって。今日のお昼は回転寿司サイモンさんです。金沢港直送、結構有名らしいです。すごいメニューからして違う。サワラ、鉄拳、カツオとか。いらっしゃい。あ、ガスエビもあるわ。ガスエビ。うん。うん。ええ値段してんな。でも、せっかくやから食べるで。ノドグロもあるんやろ。ノドグロも一貫か。一貫500円。ええ値段すんな、やっぱし。すごいやん。のどぐろ炙りだけ？うん、え、うん、炙りはね、まあ、ない。何だっけこれ、海鮮サラダ、うん、お寿司屋さん行ったら絶対頼むの、鉄火巻き卵。のどぐろ炙りにカンパチ、全部地元。水門は別に柳沢ら。こっちがメカジキの砂釣り炙り。ガスエビどうぞ。おガスエビ。どんだけな。
地元ではまず食べれないガスエビ、ラストはうなぎのかば焼きで、すごいな、結構欲しいもん頼んで6350円ですもんね。うなぎ、のどぐろ、ガスエビ、カンパチ、サワラ、カジキ、卵、海鮮サラダ、鉄火、海苔汁、地元天然マダイ。金沢駅かっこいい。かっこいいよな、うん、何回見てもかっこいいわここ、うん、初めてやけど私右方向です、ね、かっこいい。あ、やっぱここの中で止めれんねん。入国後20分無料とかだった。1月3日、さすがに金沢駅人多いですね。金沢駅反対側、こっちかって映してる人ほとんどおらへんよな。やっぱ向こうのインパクトが全然あるから。すごいな。ああそういうとこなんや。めっちゃ並んでんな。あ、安いな。え、アジやん。アジも品あるやん。あ、はい、のどぐろ。はい、のどぐろ入れますか。あ、違う、いや、見てる。あ、でも入れてください。すごいな。構いなさい。安いよな。あ、刺身、あ、でもでかいわ、これ。大きいな。振り返しかかれへんな。明石の魚の棚みたいな感覚やな。さあ来ましたよ、金沢の21世紀美術館。これがさ、言ってどっかで聞こえるんかなと思っていつも気になっとってんけど、これなんか繋がってるの気せえね。これ同じ模様のところか、あそこの小さいもこの模様ね、同じ模様のところにいたら、二人でいたら聞こえるの、声がみんな通ってるの。あ、そうなんや、うんうん、だからだど誰か知らない人があそこ行ったとしたら、はじめましてって言ったらパッと聞こえてくる。何年か前は一人で来たから。ああ、そうだあ、そうですか。行けるけど探すわけ。あなた、あそこ行って。あ、俺が行こうか。はい。そしてこれでお話できますよね。すごいな、小さい方やで。ありがとうございます。はい、なんか走ってほしいよな。自分のペースは絶対崩さないんですよね。あそこの小さいのとここの聞こえますか？聞こえます。すごい。すごい。聞こえますか？聞こえますよ。すごい。
ほんまに聞こえました。え、もう終わり？なんか面白いやろ。昔来た時よりなんか曇ってる。昔来た時もっと映っとったな気がする。DXP に意味があると思ってたら、え？これ？興味ある？知ってるくせに、知ってるくせに、みんな見てるやろ。上から見るとこんな感じ。兼六園。ライトアップ行きますか。夕飯はカルビにラーメン、たっぷり野菜の芳醇味噌ラーメン、たっぷり野菜のエビ味噌ラーメン。今日の温泉はここユーフォリア千里浜。なんと温水プールもあります。別料金ですけどね。この立派な建物、ここまでご視聴ありがとうございます。今日の総括といきますか、はい、今日の一番良かったところ、せーの、お寿司美味しかった。あ、よかったな、お寿司な、うん、ほんとね、お寿司最高でした、うん、最近食べた中では一番美味しかったな。地元で食べるやつやろな。ほんで全然な、うん、向こうじゃ食べれるようなもんじゃないのばっかし、うん、ネタいっぱいあって、うん、あれはちょっと本当におすすめ、うん。